皆さん、こんにちは。ブロガーの笠子です。GoTo トラベルがいろいろ問題になってますけれども、もう一つ実は GoTo トラベルに大きな問題がありまして、事後還付申請金がほとんど支払われていないという状況があります。事後還付申請金何かというと、7月22日に突然始まって、旅行会社のシステムが対応してない旅行に関しては、後から旅行者が GoTo トラベル事務局に、これこれこんな旅行をしました、対象期間ですっていう書類を出して、後からその還付金を受け取るという制度があるんですね。7月22日から始まったけれども、もう事前にもう1ヶ月前とか2ヶ月前に予約取った人は35%割引になってないわけで、だけど対象になったと。だから書類を出せば、事務局がお金を払う、まあ対象期間だからっていうことなんですけれども、これがですね、ほとんど払われていない可能性が非常に高いということです。で、しかもこれですね、申請してから2ヶ月程度以内に払いますという GoTo トラベル事務局からのメールが来てるんですけれども、私8月に申請してますけど、12月現在、未だ振り込まれておりません。2ヶ月以上どころか、もう3ヶ月、下手したら4ヶ月ぐらい経つということですね。で、これですね、何人かに聞いたら、まあ、4人払われてない。1人だけもうもらったっていう方いましたけれども、これどうなってるんだと、2ヶ月程度以内に申請したら戻ってくるんじゃないのかっていうことで、GoTo トラベル事務局に電話をしました。そうしたところ、なんとですね、還付金を支払い始めたのは11月上旬からだということで、まずこの時点で、まずメール問い合わせした時点とかなり嘘があるということですね。8月に申請してて2ヶ月以内ってことは、まあ10月末ぐらいまでには終わってるはずが、大幅に作業が遅れてます。11月からやっと振り込み始めたと言ってます。で、いや、じゃあ、うちはどうなってるんだと。私が申請、オンライン申請なんですね。で、例えば、今審査中なのか、それとも何か、要件に満たないから却下されたのか、それともなんか受理されて今振り込み手続き中なのかっていう、そういう確認はできるのかって言ったら、そういう確認はオンライン上ではできないと。じゃあ電話でできるのか。電話でも個別の問い合わせはできないということで、要は振り込まれるまで待ってると。で、振り込まれなかったら、いや、それはその却下されたのかどうなのかすらわからないという、もうこれとんでもない状況で、GoTo トラベルの問題、非常にいろんな問題ありますけれども、まあ、GoTo トラベル事業局にね、なんか日当がえらい払われてるとか、いろんな問題が出てますけど、非常に遅いです。他の、まあね、持続化給付金とか、非常に対応がスムーズなところもありましたけれども、対象となるはずが、いまだに払われてる。で、これ、年内に旅行してる。で、しかも、対応以前ってことは、7月の末とか8月の上旬に旅行した人なわけですよ。で、これ、年内に払わないってことは、これ、確定申告とか、えらい面倒なことになるわけです。去年行った旅行で、次の年に振り込まれたりとか、本当面倒なわけですよ。で、これ、事務局に問い合わせして、これ、いつ振り込まれるんですかと。年内に振り込まれないと、申告とかすごい大変なんですけど、って言ったら、なるべく年内に終わるようにはしてますけれども、確約はできないということで、まあ、ぶち切れて問い合わせ、ぶち切れてね、問い詰めようかとも思いましたけれども、残念ながら、ちょっとね、電話に出た感じの、受け答えから見ると、完全になんかもうアルバイトっぽい感じで、権限も何もなく、ただ言われたことを受け答えする。だからもう AI でいいんじゃないかっていうレベルの受け答えしかできなくて、何も権限もない方が、受け答えしてるっぽかったので、まあ、この人問い詰めても多分何も権限ないし、もうただ繰り返し同じことを言うことしかできないんだなっていうことが分かりました。なので、これ GoTo トラベル、いろんなことが問題になってますけれども、対象となって事後申請している人に未だお金が払われてないっていう問題も、あるということをぜひね、皆さん覚えておいてください。この GoTo トラベルね、まあ、もちろん大枠はいいと思うんですけど、事務局が本当に機能してるのかとか、そこに高い金払いすぎじゃないなのかとか、本当ね、仕組み上の運営上の問題っていうのはね、非常に根深いものがあるんじゃないかと思います。